ようこそ。ようこそ。Thank you.
ようこそ。貴様で俺のパワーを試してやろう。全力でやってやる。貴様で俺のパワーを試してやろう。この戦いはお前に見せ場を譲ってやる。しっかり戦うんだぞ。私を超えるのは誰だ。おいおいおい、これ本気で戦うのか。想像以上にできる。まだまだ、俺はまだ戦える。あと一息だったのに。やむちゃん、敵は取るからな。おお、攻撃だ。チキショー、なんて様だ。勝負を諦めたわけじゃない。この俺が出るまでもなかったようだな。邪魔するな。くたばっちょくねえな。ご飯に手出しはさせんぞ。あぶねえ、やられたかと思ったぜ。こりゃまずいかも。倒れ
侍のピンチ、ナイスだぜ。山だからそのまま寝てろ。ひでえな。じゃあお言葉に甘えて。やるな。だが勝負はそれからだ。想像以上だぞ。たとえナメック星人相手でも容赦はせんぞ。俺も容赦するつもりはない。覚悟しやがれ。なんなん、バカバカしい。どいてろ。世界チャンピオンの私に挑むつもりか。レベルの違いに気づいていないよ、バカの世界チャンピオン。貴様、気に食わん面をしてやがるな。よう、王子様。ちっ、うっとうしい野郎だ。このまま終わると思うなよ。この俺が無駄だ。俺を本気にさせたな。貴様はもう終わりだ。おう、少しはやるようだ。同じサイヤ人なら分かっているはずだ。俺に立てつくとどうなるかはな。ようこそ。クズどもが。せいぜい俺のために働く。背中を任せられそうだぞ。
少しは骨のあるやつのようだな。修行をつけてやるだと？何者だか知らんが、さぞ腕に自信があるんだろうな。恩の借りは返すぜ。貴様、何の話をしてるんだ。やるな。だが勝負はこれからだ。すごい攻撃だ。くそ、俺はこの戦いについていけないのか。生意気だ。あと一息だったのに。ヤムチャ、敵は取るからな。まだまだやれる。俺だってちゃんと修行はしてきたんだ。様だ。やるな。だが勝負はこれからだ。強いか。いや、俺がまだ未熟だということか。なんて強さだ。このままじゃやられる。お前ほどの奴が倒れるとは。なんてざまだ。チキショー。へばってんじゃねえぞ。生意気だ。終わりな。このベジータ様に戦いを挑むしか、とんだバカがいたもんだ。もう、死な動きはできんのか。さっだれ。ほう、少しはやるようだね。いいだろう、新技の実験台にして。父さんと一緒に戦うのか。なんか緊張するな。貴様、気に食わん面をしてやがるな。よう、王子様。
すまねえな。へばってんじゃねえぞ。生意気だ。オラたちの修行に付き合ってくれるやつってな、おめか！すごい！今のは驚いたぜ。大したもんだ。違う、パワーがどんどん上がっていく。おとなしく自分の星に帰る。この時のコツを、髪の色を変えたようだ。分からなかった。色だけじゃないぞ。やめてくれって言ってるだろう。へばってんじゃねえぞ。やっぱり僕には無理だったんだ。へばってんじゃねえぞ。生意気な。油断するでない。何だぜ。ここまで追い詰められるとはな。ここで倒れるわけには。
ようこそ。貴様で俺のパワーを試してやろう。せいぜい俺のために働くがいい。お前弱い。よし、いいだろう。
なら安心して背中を任せられそうだぜ。私の息子たちを随分可愛がってくれたようだな、愚か者。もう死にかけた役立たずが。貴様の攻撃が評価に値する。思いのほか楽しめそうだ。再度なった私は無敵のはずだ。ようこそ。貴様で俺のパワーを試してやろう。俺がこのベジータ様が押されているだと。そうだね。そんなバカだ。さてと遊んでやるかな。宇宙最強の戦闘種族サイヤ人の恐ろしさたっぷりと教えてやる。行くぞ。俺がまず挨拶してやるぞ。軽くな。覚悟するんだな。
なかなか高く売れそうな星を見つけてな。この戦いが終わったら行ってみるか。そいつはいいアイディアだ。よし、さっさとゴミ掃除終わらせちまうか。てめえみたいなクズがエリート戦士に勝てると思ってんのか。さあどうかな。そう来なくっちゃな。やるな。お前なら安心して背中を任せられそうだ。ちくしょう。少しだけ遊んであげるよ。サイヤ人は皆殺しだ。貴様、フリーザか。なんだその姿。なぜお前にこれほどまでの力が。こんなに運動したのは久しぶりだったよ。じゃあ、そろそろ決着をつけようか。痛かったぞ。俺も仲間に入れてもらうぞ。サイヤ人だな。では死んでもらおう。恨むな。己の種族の運命を恨むがよい。気に入ったぞ。こいつはかつてないほどの面白い戦いになりそうだな。なんということだ。申し訳ありません、フリーザ様。ふざけた男子、今日で身を覚めた。今までご苦労だったね。新生児の力を得た。見せてやるぞ、このセルの恐ろしい真のパワーを。
少しはできるようだな。そんな動きはできないのか。俺が蹴りをつけてやる。サイヤ人は皆殺しだ。貴様、フリーザか。なんだその姿。思っていたよりずっと強いようだな。だが、俺の敵じゃない。そったれ。ふざけるな。俺が負けるか。ちくしょう。スーパーサイヤ人は天下無敵じゃなかったのか。
こんにちは。来たわね。今日は重大発表があるわ。時の海王神様、一体何があったんですか？落ち着いて聞いてね。なんと、ついにトキトキが卵を産んだのよ。卵ですか？そう、トキトキの卵よ。とめでたいことじゃの。あの、時の海王神様、急ぎの用というのは？そうよ、早速お祝いしなくちゃね。なんだ、俺はてっきり歴史の改変が。なんだとは何よ、分かってないわね。この宇宙、いえ世界全体にとってスーパーハッピーなことなのよ。はあ、そうか、お前には話しとらんかったの。時々は時間を司る鳥でな、この卵に詰まっておるのは宇宙の時間そのものじゃ。この卵が孵化した時、新しい宇宙の歴史が始まるということじゃな。へえ、そんなすごい卵なんですか。さあ、パーティーの準備をしなくちゃ。私も手料理を振る舞うわよ。え？ちょっと待ってください。パーティーはまた今度にしませんか？もう新しいエプロンも買ってあるのよ。それは楽しみですけど、今日はあんまり。そう？なら仕方ない。はぁ、パーティーは全員揃ってからにしましょうか。あなたのパートナーもまだ帰ってきてない。そうですね。ふん、まったく電話の一つでもかけてくりゃいいのにの。これはレッ。ご苦労様。かなりの量のキリが回収できてるわね。予測をはるかに超えたダメージエネルギーを持ち帰ることができたもの。確かに。だがなぜだ、この湧き上がってくる不安は。数字では測れない得体の知れない力、俺にはない。この男もそうだ。捕まえる時計測した値よりもずっと強かった。トアの改造によって、あの時よりも今のこいつは確実に強くなっているはずだ。だが、あの時のような怖さは、今のこいつには。あの力の正体は。ミラ、いい頃合いよ。いよいよ例の計画を始めるわ。あなたたちも暴れたい頃でしょ。
を見ているカカロット、お前の相手はこの俺だ。あれは伝説のスーパーサイヤ人、悟空さんを目の敵にしている凶暴なサイヤ人、こんな奴に入ってしまえば歴史がめちゃくちゃになってしまいます。悟空さんと父さんの戦いを邪魔しないよう、何としてもクロリーを食い止めてください。強くなりてえだけで魔人ブーの、とんでもねえ木に変化したぞ。こっちに向かって来てるみてえだ。戦ってバレてねえぞ。勝負はお預けだ。どうやら貴様は魔人ブーだけど集中できないようだからな。ベジタ、そうだな、みんなでやればきっと魔人ブーに勝てるぞ。さすがの貴様も油断をつかれてはしょうがなかったな。俺が出してしまった魔人ブーは俺が片付ける。貴様との決着はその後だ。まだ俺が生きていたらな。この不細工な間抜け面が魔人ブーか。一人地獄にはいかんが、貴様も道連れにしてやる。おい貴様、俺が魔人ブーの相手を、そこのデカブスは貴様が片付けやがれ。カブスだと貴様には死なさんぞ。クロリーを邪魔させてはいけません。何としてもここでクロリーを倒してください。同じサイヤ人だろうが俺には関係ない。潰してやる。手置きだ。よし、ブロリーを倒せましたね。これで正しい歴史の流れに戻るはずです。ちょっと痛かったぞ。むやだ。お前何か嫌いだ。ブーが本来の歴史より強化されています。ここは父さんに加勢してください。最後に心置きなく必ず戦うことができたぞ。もういい、早くここから離れるんだ。急げ。パパ、トランクス、ブルマを、ママを大切にしろよ。え？お前は赤ん坊の頃から一度も抱いてやったことがなかったな。抱かせてくれ。
なんだよパパ、やめてよ、恥ずかしいよ。元気でな、トランクス。二人を連れてできるだけ遠くへ離れてくれ。急いでな。頼んだぞピッコロ。貴様の片付け方が分かったぞ。やっとな。あいつは初めて自分以外の者のために戦おうとしているな。俺の命を捨てて貴様を倒す。二度と修復できないよう粉々に吹っ飛ばすことだ。サルバダ、ブルマ、トランクス、そしてカカロット様、今回も父さん、お前さんには辛い歴史じゃったかもしれんな。しかし感傷に浸っとる暇はないぞ。まだ歴史の改変が完全に治ったわけでは。ちょっと、なんじゃい。デリカシーがないわね。こういう時は少しの間そっとしとくもんで。いえ大丈夫ですよ。ありがとうございます。父さんは俺の誇りです。俺も落ち込んでなんかいられませんよ。ともかくお疲れ様でした。今はから毎度。毎度。